こんばんは。どうぞ前の方空いてますんで。私たちの音楽はアマチュアバンドですので、かしこまって聴くようなものではなくて、皆さん楽しんでいただけたらと思うので、なんかこう乗ってきたら手拍子でも何でも平気なのでやってください。
今日本日第2部のステージになります。ミルカミルカと申します。よろしくお願いします。1曲目は「むなしかちゃい」という、向こうで、愛してるよとラブソングです。そうです。1番がケチュア語でですね、2番がスペイン語で歌いました。この発音の違い、皆さん分かりましたでしょうか。歌ってる本人もよく分かりませんけれど、ケチュア語とスペイン語でした。私たちの音楽はフォルクローレと言いまして、コンドルは飛んでいくが代表曲な、フォルクローレでございますけど、なんか聞いたことある人、フォルクローレとかコンドルが飛んでいくとか知ってるとか、ありがとうございます。ありがとうございます。で、次は第二の国家と言われているボリビア。ボリビアのですね、19世紀初頭にですね、スペインに侵攻されてですね、中南米の、国はですね、皆さんも侵略されてですね、それぞれの国の文化とか言葉は全部失われて、辛い思いしてたんですけれど、だんだん独立するようになって、ボリビアもですね、19世紀の初頭に、やっと独立国家として認められたんですけど、その時に、国民のみんなが歌っていたボリビアビバミパトリア我が祖国という曲なんですけれど、ボリビアの方はですね、この曲を聴くとみんな本当に踊り出すような、楽しい曲です。ただ日本では8分の6っていう表紙がですねちょっと馴染みないと思うんですけれど、向こうの方はそれを聴いて一緒に踊ったりとか手練習したりとかしているようですね。ボリビアよろしくお願いします。サンポーニャとケーナで先にちょっとサンポーニャからやる。サンポーニャからね。
はい。サンポーリアという楽器です。これがサンポーリアですね。原始的な笛の一種類なんですけど、短いのが音が高くて、長いのが音が低いですね。ちょっと風のような音がするサンポーリアです。はい、次はケーナですね。ケーナ、ちょっと曲クリスマスにちなんだ曲を弾きますので、次の楽器紹介の方をお願いします。素晴らしいケーナーチョというね、ケーナーよりちょっと長い楽器で今演奏してますけれど、皆さん、イルミネーション見てきました。そこはね結構寒いかと思うんですけれど、ホットな音楽を皆さんにお届けしようと、一生懸命頑張ってますが、たまに閉じることもあります。それがさっきでしたけど、よろしくお願いします。で、楽器紹介でそこに見えます太鼓。
このこと初めてですけれど、あまりにも素敵な皆さんがこっちを見ているので緊張しちゃいました。最初なんだっけ3回聞かれました。そういうことだったのね。次、楽器紹介、さっきこっちのメロディーをやりましたので、こちらの。チャラゴ。チャラゴ、はい。はい、チャランゴです。ははい、チャランゴです。こんな小ぶりなギターのような、そうでないような。5コースの復元、10弦あります。こんな感じの音です。チャラチャラした音でチャランゴと。こんな木彫りのもありますし、アルマジロで作った私はもう、これケルキンチョって現地で言うんですけど、こういう感じで、こういう楽器で、現地に弾いている方もいます。次、来たい。はい、乱れない楽器が、ね、たくさんある中で、唯一皆さんも見たことあると思います。普通の、クラシックギターです。ギターにはフォークギター、エレキギター、レキントギターとか大きさいろいろありますけれど、フォルクローレというか、ジャンルの中ではですね、このクラシックギターを普通に使っています。以上です。あと最後に、これ、さっきちょっと話が出ましたけど、何か分かる人？何の動物でしょうか？ダンゴムシじゃないですよ。アルマジロ、そう、大正解です。アルマジロ、これは昔生きてて、今は剥製ですけど、はい、これも楽器の一つでどういう音が出るかっていうと、こんな音がします。これもリズムの楽器ですね。はい。キルフマトラカっていう楽器の名前はマトラカっていうものです。以上です。で、次、アイマラ族のお祭り、フェスタアイマラというのが、これもちょっと使います。私はこういうポーズを取ったりするので、子供さんたちよかったら一緒にこうやってやってくれたらいいな。あとは手拍子。こんな感じがいいですね。そう、これをやってくださってよろしくお願いします。
次はちょっと、楽しい曲です。「砂ばびた」という曲ですけれども、途中のところで「はっ!」って皆さんで一緒に「はっ!」ってやってもらいたいところがあるんですけど、ちょっとだけ。いててめんてあさらめんてきれからきはっそうはっこういうふうに考えたら準備ですかね。終わり？終わったよね。練習しましょうか。はい。リリレパラティはっエントラスメテール語でまたもう一回ありますんで次ね。では最後から2曲目の曲「スナータピーター」。「
ってきましたか？僕らもやっと温まってきました。ご安心を、あと1曲で終わりますからね。それでは、フォルクローレの代表曲「コーンゴルは飛んでいこう」を聴きます。
し訳ない。精一杯やってますよ。じゃあ最後いきます。よし、じゃあお願いします。40分からですね、また外でパフォーマーが始まるそうですから、どうぞイルミネーション見ながらですね、素晴らしいパフォーマー見て帰ってください。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。また来てね。また別の劇場どうもありがとうございました。
どうもありがとうございました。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 どうもありがとうございました。ありがとうございます。